んにちは、カプリショーです。今回はですね、こんな感じのセミを作っていきたいと思います。とても小さなセミです。少し難しいですが、それでは早速作っていきます。
出来上がりです。少し難しい作品でしたが、ぜひチャレンジしてみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネルが良かったらいいね、チャンネル登録よろしくお願いします。